やっと気づいた。私あいつとはるかと一緒にいたい。あれ、なんでここに。そうだ、結局俺姉ちゃんのお墓参りできてなかったんすよね。ちょっといいっすか？また一年みんなで元気に過ごせたんす。最近は新しい友達も増えて賑やかになってきたんすよ。昨日なんて張り切っちゃって。それ僕も言った。とにかくなんとかやってるっす。見守っててください。もういい？なんすか、そんなせかさなくてもいいじゃないっすか。母さんも姉ちゃんもいなくなって、僕たちとそのうちの相手に殺されるんだ。もう嫌だ、こんな世界。